今回は、こたつで温まっていたら、電源コードを切られてしまったという、ニートの一致の話を紹介するよ。ニートは44歳。こたつでぬくぬくしてたら電源コードを切られて凍えそう。寒いから毎日こたつでぬくぬくしてたら親に電源コード抜かれた。抜かれたっていうか切られた。冬はワイにとってこたつが憩いの場だったのに。こたつは猫のためにあるものだぞ。間抜け面してこたつに入ってたんだろうな。ようこそ、冬へ。11月からずっとこたつに入ってたからマジで寒くてしょうがない。凍えた日にそうだ。それくらいじゃ足りなないから平気平気。こたつなくても暖房があるだろ。Y の部屋は暖房器具がこたつしかないんや。毛布2枚と掛け布団にくるまってるけど寒すぎて泣けてくる。悪いけど、その程度じゃ同情できないな。服をもっと着込めばいいだろ。服をたくさん着ると肩が重くなって、肩こりするんだよ。やっぱり冬はこたつが一番いい。こたつみかんが最高に贅沢だけど、みかんを食べようと冷蔵庫に行ったら親に怒られた。そりゃ怒るだろ。何歳？44歳のニート。この年になると昔より寒さが体に応える。44歳でニートだって主張するの腹が立つんだが。だよな、無職ってええよ。親はポカポカの暖房が効いた部屋でしかも厚着してるんだぞ。Y の子供部屋だってこたつくらい許されるだろ。コードを切られたから来年も使えないの確定だし。夏のクーラー問題はどうしてるのか気になる。抜いたとかじゃなくてコードを切られたのマジで笑える。ニートって不憫なんだな。Y もニートだけど。夏も暑さが辛すぎてヒーフー言ってる。窓開けても暑いし子供の声が聞こえてきて昼寝できない。とりあえずできる限りの薄着をして扇風機と窓全開で耐えてた。扇風機あるならええやん、甘えやな。凍え丸ぬなら、そのまま丸んでくれ、どうぞ。さ。実際、一気が多品だとしても誰も悲しまないんだよな。それな。こたつも結構電気代がかかるんじゃないのか。電気代だって言われたらまだ納得できるんだけどさ、親曰く、お前が快適に過ごすのはおかしいっていう理屈なんだよ。さすがにこれは毒親だと思うんやが。40代のニートの親に毒親もクソもない気がする。電気代よりも、嫌がらせしてやりたい気持ち、めちゃくちゃわかるな。Y を家に呼んでくれれば、ニートへの嫌がらせをいくらでもするのに。もう追い出しやか何かを呼んで一気を捨てた方がいいんじゃないのか。こたつくらいでマジでうるさいわ。寒いのは確かつ問題だろ。暑いのは脱いで扇風機で息丸2には関わらないけどさ。この寒さは地獄やぞ。パソコンやってても、スマホやってても、寒すぎて指がかじかむ。寒くて指が動かないのなら無理してスレに書き込むことないんだぞ、おっさん。そもそもがせや、スレ立てってなる時点でそこまで苦しんでないんだよな。どんなに苦しくても書き込みだけは忘れないのがエリートゲーミン。わろた。これで何もしてないと余計に寒さを感じるだろ。愚痴でも書いてないとやってられん。スレ立てしておいて、別のスレでもあれこれ書いてるのくさ。ほんとだ、1スレに絞れよ。お前らのレスが遅いからや。Y を待たせるな。ほら、遅いぞ。ほら、早かけよ、遅い。一気ほど暇じゃねえんだよ。でも平日の22時やぞ。ニートも会社員もフリーターもお暇な時間だろ。大学生でもいい。寒い、本当に寒いな今日。誰か吹雪の写真とか寒くなりそうな写真でも貼ってやれよ。Y は今日、まさにこたつでみかん食べてるぞ。ええやろ、羨ましいやろ。こたつみかんええな。そんな心のこもってないレスはいらん。寒い、マジで寒い。こんなレスだらけだと心も凍えそうや。ネタか知らんけどイライラしてきた。こやこたつの断線もしゃあないな。どうやったら44歳まで危機感もなく引きこもれるんだよ。ダイニーでもウーバーでもなんでもいいから働いてこい。Y もニートだけど家事だけはやるから Y の方が上やな。家事さえ手伝えば暖房とこたつくらいは許されるぞ。じゃあお前は、こんな日に皿洗いとかするんか？赤切れができるし、寒いのに水とかありえん。まあ風呂掃除ならと思ったけど、あれもいちいち靴下を脱ぐのが面倒や。寒い、温泉に入りたいな。温泉で溺れてこいよ。聞いてるだけで、なんかぐさっとしたくなる。わかる。こういうのが将来生ポミンになるんやぞ。みんな、覚えておくように。働く気がなくなるすれ。逆やろ。Y はこんなのになりたくないから今日も働くんや。なんだかんだ親が太いの羨ましいな。うちにはニートする金はない。わかる、それな。家に置いてもらっているだけでも感謝って気持ちはないんか。ていうかよく44まで家にいられるな。親とそこまで不仲じゃないけどなんか気まずくて小道寺なんかできない。寒い、寒い、寒い。寒い寒いうるせえよ。それが普通の反応だと思う。寒いなら働け。動けばあったかくなるぞ。筋トレとかランニングとかしてこいよ。ニートのおっさんは惨めやな。凍えてろよ。引き続き、ニート関連のスレを紹介するよ。Y、お前らニートなのにうつ病にならないの？みんな回避していた。鋼のメンタルだよなニートなのに。鋼のニート。ニートじゃなくて生活保護の無職が多いと思う。マジか。
でもそれで維持できてるならいいなと思ってしまう。働いてるとちゃんと寝たり運動したりできなくなるからね。はい。健康が一番だしな。ただの無職だよ。どう生活してるんだ。うつで仕事辞めて蓄え切り崩して生きてきた。蓄えすげえな。何年目なの。今年で3年になるぞ。まあ4月から働くけどね。お薬飲みながら仕事してるよ。何の薬？抗うつ薬と抗不安薬とか。何がきっかけなんだ。どんな仕事してるんだ。仕事がきっかけじゃないと思う。突然朝起きれなくなって泣いてた。辛いな。昔パワハラで適応症丸ぽいのになって2ヶ月で7キロ痩せたな。無職になってから平日は一切出かけないお菓子したらいきなりメンタル悪化してほぼ寝たきりになるくらいの生粋のニートに進化してたから、それやめて好きな時に出かけるようにした。諦めて生きてるだけだぞ。どう生きてるの。出汁に損なって居候。普通に病んで休職したぞ。給食って保険料は払うんだよね。きつそう。役所に払ったね。請求タイミングが遅めだったからそんなダメージなかった記憶。たまるはらやらで半年くらい仕事辞めて寝て過ごしてたけど今は普通に仕事してる。すげえ、何の仕事？元 IT だったけど今はちっこい工場事務。今も仕事中にごちゃんできるくらいには自由な感じ。IT でもたまるはらあるんだな。冬は憂鬱になりがちだからできるだけ外に出て日光浴びるようにしような。そうだよな。散歩行こうか。散歩したけど多肥みたい。対応早かったから適応症丸で済んだわ。ただメンタルの最大ゲージが減った気がする。引っ越す前は割とガチなうつだったが寛解した。もう薬も飲んでない。引っ越しがきっかけで良くなったのか。働いててもプライベートがクソだからうつ。どうクソなんだ。無しかない。みんなそんなもんよ。とりあえず着替えて散歩するか。ニートだけどさすがに辛くなってきたわ。ずっと寝てるかごちゃんしてるだけの生活が10年以上続いてる。実家にいるの？そうだが。親は優しいかい。優しいよ。それは俺の数少ない恵まれてるポイントだけど、俺がコミュ障すぎて親とすら会話するの苦手でぎこちなくしか話せない。よかったねー。今いくつなの？22、小学校出てすぐ精神症丸でニートなった。今も一部の症状がひどい。青春がぶっ飛んで最近そのことでショック受けてるけど、これから立て直せるよね。希望を持って生きることにしてる。22ならまあ運動してなくてもまだ大丈夫だな。ただ年取ってきたら今まで運動してこなかったツケが回ってくるから運動はしておけよ。誰とも会いたくないなら真夜中でもいい。ありがとう。日が出てるうちがやっぱ気持ち良い気がする。特に早朝とか。早速散歩してくるわ。今絶賛散歩中。やっぱ気持ちいいな。そういうの聞くと散歩したくなるな。まあニートはうつのやつ多そうだけどな。引き続きニート関連のスレを紹介するよ。無職の俺、新ニーサがきっかけで弟に殴られてしまう。あくまで善意で進めたんだが、逆上した弟に殴られたわ。そりゃ金持ってないお前に言われてもな。お前がいなきゃニーサ以上に金残るだろ。将来を考えろとか、そういう説教臭いのが気に入らなかったらしい。必ず儲かるのに、もったいないのに。必ず儲かるは明らかな間違いだぞ。投資をやるなら税金のかからないニーサでやるのがお得っていうだけの話。投資で負ける可能性を考えてないお前の考え方は明らかな間違い。そうは言っても、このままじゃ先はないだろ。増やしていかないと。お前が言うなだわな。確かに。ワイも金ないニートだけどニーサやろうと思う。儲かるんだよね。だからこそ人に勧めて、アイデア料で金もらうのが一番じゃないかな。コンサルタントっていうやつ。弟には失敗したけど。ニートやってるやつにニーサやれと言われてもお前がやれとしか。俺には種銭がない。だから弟の金でニーサやって儲かってもらって、あくまで手数料という形で俺に金払ってもらえればよかったのよ。自分でやって成功例を見せてあげればいいじゃん。散々ニーサの成功例を説明したよ。毎月何万か積み立てるだけで老後も兄弟で安泰になるんだぞって。利率 8% を30年も続ければ凄まじい儲けになる。それをお前がいるせいでできなかった。これからもできないんだよ。責任取れよ。ごくつぶしが。負債しかない家庭環境で微々たる利益で喜ぶやつがいるかよ。逆上？逆切れという方が今風だな。いきなり胸ぐら掴まれて壁に叩きつけられて殴られた。正当だと思う。それでお前たちにでも情状酌量になると思うよ。せめて働いて自分の人生くらいなんとかしろ。無職がアイデアで金取ろうとしてたのかよ。気持ち悪すぎだろ。笑った。殴られる理由がよくわかるな。やべえよ。殴らない方がおかしいレベル。弟は真面目な勤め人なんだろ。そこまでじゃない。酒を飲みタバコも吸うというドキュン系の職人。職人の弟にぶん殴られる40の無職兄。すまん、面白すぎる。まあ2歳でこやらんやつはこの先もっと金に苦労するってことはほぼ確定だからな。まあ5体満足ならな。近いうちに家追い出されるやつじゃん。それは無理。
実家だからな。わろた、それだけか。生前贈与でお前に家を相続させて弟たちはそのまま家出ればいい。はい、働こうか。将来を考える弟なら真っ先に人の関係を切ってるわな。だな、情が残ってんだと思うよ。弟優しすぎるだろ、これだけは言える。年老いた両親はどんな思いでお前ら兄弟を見てるんやろな。兄弟喧嘩なんてどこの家庭でもあるだろ、別になんとも思わんだろ。これは喧嘩ではないよ。喧嘩とは主張に正当性がある同士の争いのことだから。自分がやればいいだろ、投資なんて人に勧めるもんじゃない。わろた、ひでえやつだな。まずはお前が働いて種銭作ってニーサで儲かるところを見せてやれよ。俺は100万ほどしか突っ込んでないけど今年になって3万ぐらい増えたぞ。ニーサは長期投資、今から俺が働いて種銭作るのはコスパ悪いんだよね。わろた、自覚なしか。泥棒が人徳について説教するようなもんだよね。そら殴られますわ。これは本物か。今がない奴が将来の心配、よかったな飯食えて寝るところあって。金持ってない奴には説得力ないかな。まあニーサはやるべきとは思うけどね。今をちゃんと生きてる人間が将来のある一時期を指して不安だから今から集める。これが政府が推してる投資戦略。今がない奴が何言ってんだかって話だと思う。我が弟みたいな奴が嫌がる。まずは仁義から学べ、話はそれからだ。俺は金なんかどうでもいいんだよ、単に家族で仲良く生きていきたいだけ。少しは聞いたみたいだな。仲良くしたいなら弟に金をあげれば。仁義の前に道義がなってないね。おすすめ、一気は働く、弟の財布に稼いだ金を入れる、これを繰り返す。なぜか気づかれる、仲直り、弟の財布から投資する、これが一番道義にかなってるよ。頑張れ。弟に教えてやりたい。生前贈与で兄に権利を渡して家を出て新天地で生活をした方が余生がいいと。こういう人をバカにするのは簡単だけど状況を本人に分からせることはできねえんだよな。こんな奴はいない、ニートを安心させる罠だぞ。40過ぎて実家でニートなんかいないから。その年ではニートの定義から外れる罠。無職だから殴られたんじゃね。自分で稼いで自分で投資しろよ。引き続きニート関連のスレを紹介するよ。ワイニート、なんか全部めんどくさい、無気力すぎて病気かもしれない。無気力の治し方教えて。何をするのも全てがめんどくさい。最近は一日中ベッドでごちゃんしてるか寝てるばっかり。飯も一日一食食べるか食べないか。なんかの病気なのこれ。羨ましい。このままだとお先真っ暗だからなんも羨ましがられるようなことはないよ。筋トレしろ、一日5分でいいわ。力を入れてないから力が入らなくなってだるいんだよ。筋トレしだしたら体が軽くなったわ。筋トレは効きそう。おすすめのメニューとかある？無駄だぞ、筋トレしても無気力は大して治らない。人生に自信のない奴はその程度じゃ立ち直れない。どうしたら自信つくかな。ダンベル、肘を膝に当てて10回左右交互 ×3 セットを週1。腕立て伏せなんか待ってる時に20回。腹筋は月1で30回ぐらい。思ってたより少ないな。今から初めて頑張って続けてみる。マジレッスルとコンサータ。無気力人間だった俺が動けるようになった。足りなかったのはやはり脳内物質だったのだ。マジレッスルと強烈な劣等感を自分に与えてみろよ。よくあるだろ、バカにされて硫酸化を見かけたとか。ああいうエネルギーを生産的なことに転換するだけでいいんだ。あとは借金肩代わりしてみるとか。借金の返済がモチベーションになって完済すると気力がなくなるって話もよくある。年齢と仕事何やってるのか教えて。実を言うとニートなんだ。だから借金系はできないんだよね。そのまま行くと永久ニートになるよ。ソースは俺。それがマジで怖い。俺が過去に戻れて何もやりたいことなかったら、とりあえずバイトして金貯めるかな。やっぱ金がないと始まらないよ。金があれば選択肢が広がる。やりたいこともできる。金あったらもっとできること増えるかなとか思うけど結局めんどくさくてやらないか。バイト先で怒られて心折れて投げ出すんだろうなって思う。ニートも悪くないよ。無気力のやつでも一回何か始めたら意外と続くぞ。ソースは俺。ただし最初の一歩が難しいのと、一回途切れたらなかなか立て直せないから毎日やるのが大事。本当に何をやっても続かないんだよな。理想ばっかり高くてそこまでの努力ができない。ちな今は20代。わかるで、俺もやけど大体無気力のやつって中途半端に完璧主義な人多いと思うわ。細かい予定立てる、うまくいかない、予定狂ったからやめたみたいな感じでなかなか進まないよね。理想が崩れたらすぐやる気なくなる感じわかる。ああまさにこれだわ。毎日やろうと思っても疲れて寝ちゃった日があったりすると次の日からやる気なくなっちゃう。俺もこれで悩んでるから一緒に頑張ろう。まずは1日1分でもいいからやるべきことやろ。1日途切れたらきつくなるから1分でもいいから毎日やるのが大事だと思う。
目標を持つことだな。20代の頃は週間予定30分ごとぐらいで立ててた。計画的に勉強はしてた。ゲームは週末だけ。ちょっとずつできることを増やすんよ。興味があることは徹底的にやってたけど、今は本当に趣味のやる気すら起きないから筋トレから頑張る。自由時間を多く取ればいい。初日に気合い入れるのはいいことだけど、多くやろうとしたら続かないからギリギリ続く時間からスタートしよう。なんかすごいぬくもりでを感じたわ。どうせ寝ろくらいのことしか言われないと思ってすれ立てたんだけど、いい人ばっかりで嬉しい。アドバイスくれた人本当にありがとう。最近何もうまくいかなかったんだけど少し元気出た。俺も受験とか就活とか節目が来るたびに失敗したらすれば嫌で、受験勉強も就活対策もまともにやんなかったけど、なんだかんだで生き残っちゃうから安心しろ。なんなら社会人になってからなぜか生きる気力湧いてきて、今では筋トレやらサークルやら旅行やら飲み会やらそれなりに楽しんでるし、人生何が起きるかわからん。先の未来が見えない。友達で留年したやつとか浪人したやつとか全然いるけど、今じゃみんな社会人やってるよ。就活失敗してたし、ぬたし抜いてるやつもいた。でも結局たしななかったし、意外となんとかなっちゃうもんなんだよきっと。やってみてできなかったら逃げ道がないから、たしぬたし抜って思ってないとやってけないんだ。なんとかなると思って頑張ってみる。うつだろ。もしかしたらそうなのかもしれない。多分一人暮らししたらダメなタイプ。俺もその感じで大学全く行ってなかったし、毎日起きて飯食ってスマホいじってクソみたいな生活を送ってた。その後、就活も失敗してそれなりな感じ。今も部屋の片付けとか全然してないし、一人暮らしなんかしたら完全に終わる自信あるわ。クソ狩りならプロテイン飲むと少し元気出るぞ。俺もそうだが、多分慢性的に栄養足りてないんだろうな。まあマジレスするとスマホ PC 見るのやめてみ。いろんなことに目が向くようになるよ。なんだ実家暮らしか。それならまあなんとかなるだろ。ご同時ニートでしばらく耐えろ。確かに実家暮らしはしばらくできるけど、将来が真っ暗なのが辛いんだよな。現状に甘んじてるニートよりマシ。まだなんとかしたい気持ちがある間は大丈夫。多分な。20代ならやり直せるから平気平気。でも20代なんてあっという間に終わるだろ。今は親も休息期間とか言ってくれてるけど、30代になったら追い出されるかもしれない。とにかく何もかも不安なのに、何もやる気にならなくて、それに対してさらに不安になる。なんかわかる気がする。ニートすれだと基本叩くのに、一致には同情する。なんか鬱になるようなきっかけはあったのか。今の状態が鬱なのかそれもわからない。特に何もなくてありきたりの毎日を送ってたら急に無気力に襲われた。ちょうど就活の時期で、大学はなんとか卒業したけど、ずっと家、周りはとっくに働いてるし、置いていかれた感がすごい。焦る気持ちだけは残しておいた方がいいぞ、ソースは俺。この状態が3年も過ぎると、どうせ働けないからこのままでいいとか思い始めるんだよな。そして終わりの始まりが。筋トレで少しは変わるかな。確かにヨロな部分はある。劇的な変化は求めない方がいい。じわじわって感じかな。とにかく散歩くらいはした方が良いぞ。マジで鬱になる一歩手前に思えるから。鬱のふりをしてるニートはうざいけど、一致はマジで鬱っぽいから、半年とか一年とかの休息はありだと思う。でもさ、就活失敗したんだか、就活中に鬱なんだか知らないけど、こんなので社会に出たらまた鬱だろ、積んでる。言い返す言葉がない。そうだな、本当にヤバいなとは思ってる。若いんだし、まずバイトでいいと思う。だな、とりあえず休め。なんかこの時間帯、優しいやつ多いな。優しさが人のためになるとは限らない。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。